処置についてご説明します。PSIS と言いますが、背中から骨盤のあたりを押していって、出っ張りがあるところがあるんですね。こちら、上後腸骨極と言いますが、そちらの外側から圧迫したときに痛みがあったらですね、同じ側の心脈というツボを治療していきます。右側の場所が痛ければ、右側の心脈を治療するということになります。で、軽い痛みとか硬さがここにある場合はですね、心脈を治療するだけで一撃で治りますので、まず試していきましょう。心脈の場所ですけれども、外くるぶしの後ろ側の縁から足の裏の方向へ下ろした線のわずか前方ですね、ほんのちょっと前に心脈があることが多いです。こちらはですね、ちょっと押したら痛い場所ですね。PSIS のところで圧がある場合はですね、必ずここが痛いです。そちらの場所をめがけてプチリラクで10秒ちょっとグリグリするということですね。それでかなりの方で改善が見られます。もし心脈だけで PSIS の圧痛が取れなければ、太ももの膀胱径ですね。太ももの裏側です。後ろ側の膀胱径、ど真ん中になるんですけれども、その膀胱径の痛いところを処置していきます。太ももの裏側のど真ん中に膀胱径がありますので、その中で痛い場所を探してそこを処置していくということになります。他の場所と同じように、右はですね、上から下へ、左側の膀胱径は下から上に向けて手術をしていきます。いくつかの区域に分けてプチリラクで10秒ずつ施術していくんですけど、1箇所について20秒とか30秒とかプチリラクを当ててしまいますと、それだけで揉み返しのようになって後で悪くなってしまうことがよくあるんですね。なので、痛い場所を探して10秒やっていただく。そしたら次のところを探して他のところやっていくんですね。他のところやっていって、一巡してまた同じところやるのはまあまあいいんですけども、続けて20秒、30秒と当てないように気をつけてください。心脈と太ももの膀胱径の処置で、脊柱起立筋ですね、背骨の横の筋肉の、緊張が残ってしまったら、それに対応する高さのふくらはぎの膀胱径の処置をしていきます。これはですね、なかなか難しいんですけれども、背部と対比しますと、上下左右反転していると書いてありますけれども、例えばですね、こうですね、右のふくらはぎの下の方、こちらはですね、左の背中の上の方に対応するんですね。左の背中を直したいときは、右のふくらはぎを直す。右の背中を直したいときは、左のふくらはぎを直すということになりますし、また、例えば、左の腰の方を直したいときは、右の上の方を直していくということになります。逆にちょっとかなり難しいこと言ってますけども、右の背中の上の方を直したいときは、左のふくらはぎの下の方を直し、右の腰の方ですね。このあたりを直したければ、左の、ふくらはぎの上の方を直すということになります。で、またこのふくらはぎの膀胱径なんですけども、こういう向きの経絡と、ちょっと一部分岐がありまして、こちらからこういうふうにやる方向、こっちからこっちで行けば、左で行けば、この斜めの方向に行く、そういう経絡があるんですよね。で、ここも非常に大事ですね。非常に痛いことも多くて、大事な経絡になってきます。例えば、こっちに関して言えばですね、右のこの、胃葉からこちらに向かってくる、膀胱径に向かってくる分岐に関して言えば、左の腰の下の方のこのもう本当に背骨のすぐ横の細い筋ですね。ここが張っているときは、ここで直すんですね。逆にこの左足の、この部分、左の胃葉に向かっていくようなこの斜めの分岐に関して言えば、右の腰のこの背骨のすぐ横の細い筋があるんですけど、そこの治療に用いる場所ということになります。心脈は外のくるぶしの後ろ側のへりの下ろしていった場所のちょっとだけ前、ほんのちょっとですね。この下ろしていった先のほんのちょっと前のところにありますので、ここを目指して、プチリラクを当てていきます。
このような形ですね。非常に痛いと思いますけども、頑張って10秒ぐらい当てるようにしてください。10秒以上当てますと、揉み返しが来たりして、非常に辛いことが多いと思いますので、10秒以上当てないように気をつけてください。大腿の膀胱系についてご説明します。この大腿の真ん中ですね。ここが膀胱系になります。爪で少しなぞった時に響くところ、あるいは焼けた感じがするような、ちょっと独特な痛みがするところが、経絡になりますので、先にこうやって、経絡の場所を確認しておくのもとても良いと思います。また振動が厳しい方、あるいはそのプチ楽を持ってない方、またプチ楽を持つことが辛い方ですね。そういう方についてはもうこのなぞるっていうこれだけでも十分に治療になりますので、このようにやっていただいたらいいと思うんですが、プチ楽をお持ちの方で、使うのが特に辛くないよという方に関しては、ここですよね。この膀胱系のところをこのように、今左足をやってますので、下から上に向かって処置をしていきます。こうですね。1箇所につき10秒以内で終わらすようにしてください。基本的には私は30ストロークぐらいやるようにしています。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。と、こんな感じですね。で、今はここで1箇所。で、ここ2箇所、3箇所という形でやっていきます。痛くなければ、そう長くやる必要はないです。痛ければ、しっかり30ストロークやるようにしてください。ここで1箇所。ここで2箇所。で、これで3箇所ですね。この辺りまでやっていただきます。これで、痛くなければそこやらなくていいんですけど、痛いところをしっかり30ストロークやっていただきますと、かなり腰の方の張りとかですね、脊柱起立筋の張りが良くなってくるというふうに思います。次に、下体の膀胱系の処置ですね。この角度だと分かりづらいと思うんですけれども、このふくらはぎの真ん中ですね。こちら、本当に、このふくらはぎの筋肉の真ん中に筋肉の溝のようなものがあるんですけど、そこが膀胱系の走っている場所です。同じようにですね、プチリラクがきつい方は、この爪でなぞるだけでも十分効きます。人差し指だけでも結構ですし、2本3本使ってこのようになぞっていただくだけでも十分効きます。今左足を処置してますので、下から上の方向になりますので、こういう感じで触っていただいてですね、焼ける感じというか、響く感じというか、そういったちょっと特殊な痛みが出る場所、筋肉の真ん中の溝のところですね、そちらをなぞっていただくと。これだけでも治療になりますし、この痛い場所をめがけてプチリラクを大丈夫な方は当てていただくということになります。で、この下の方、こちらが、左足ですから、右の背中の上の方に対応する場所ということになります。こちらも、1箇所、2箇所、3箇所ぐらいに分けて処置をするといいんじゃないかと思います。1箇所につき30ストロークですね。10秒以内、こういう形で処置をしていきます。で、同じようにこちらもですね。ここですね。ちょっとここの膝裏はやりづらいと思うんですけれども、こういう形ですね。で、ふくらはぎの膀胱系は分岐があります。このど真ん中の線の他に、ここからこちら側に向かっていく分岐があるんですね。慣れてきますと触ってちょっとへこんでるのがわかるようになってくるんですが、わかればですね、ここが正確に膀胱系だということがわかりますので、ここでこうやって爪でなぞればそこが経絡独特の痛みがありますのでわかると思うんですけども、こちらですね。非常に今も私も痛いですけども、ここをこのように当てていきます。
ここは特に痛みが強く出やすい場所ですね。しかし非常にその分大事な場所でもあります。これが右の腰の背骨のすぐ横の細い筋肉に該当します。そこに対応する経絡ということになります。非常によく痛みが出やすい場所ですね。今回ご紹介した下肢の膀胱系の処置だけでですね、緩むのは脊柱起立筋を中心とした背中の筋肉だけなんですね。なので、合わせて腸腰筋、大腰筋、腸骨筋を緩めることを忘れないようにしてください。そちらでお腹側の筋肉を緩めることによって、全体がちゃんと緩んで自律神経系の症状が改善していきますので、ぜひ、それも忘れないようにしてください。ご視聴ありがとうございました。